ホンダ PS50、リトルホンダと故障されたとの説明表示あり、ホンダ CA100、リトルホンダは、ブライアン・ウィルソンとマイクラブが共作した、アメリカ合衆国のロックバンド、ザ・ビーチ・ボーイズの楽曲。1964年のアルバム、オール・サマー・ロングに収録され、EP、ホーバイ・ザ・ビーチ・ボーイズにも入れられた。また、同年にシングルカットもされた。ホンダとは、 ホンダ技研工業の小型オートバイに対する英語圏の俗称である。同名のモペット、ホンダリトルホンダはこの曲のヒットを受け、1966年にリブランドされて販売開始されたものである。歌詞はカップルがホンダショップへ行ってホンダに試乗し乗ることの楽しさや性能の素晴らしさを歌い上げ、大型バイクとの違いを強調するという内容である。ホンダの語は アルバムの表題曲、オールサマーロングの歌詞にも登場する。いずれの曲も、ホンダ技研とのタイアップや、コマーシャルソングとして作られたものではなかったが、本曲は2020年11月に、同社の形状用車、N1 の CM ソングとして使用された。シングル版は、ビルボードホット100の最高65位にとどまったが、他の国々では人気が出て、 1965年をはじめには、スウェーデンでチャートの首位、ノルウェーで8位まで上昇したと当時のビルボード紙に報じられ、カナダでは RPM のチャートで15位、ドイツでは44位となった。北米の地域的なチャートでは、特にロサンゼルス、ワシントン DC、ミネアポリス、バンクーバー、リッチモンド、モントリオール、サンロゼで人気を集め、さらにマイアミ、シンシナティ、 ウィニペグやニューイングランド地方のスプリングフィールド、マンチェスターなどでもトップ10に近いところまで浮上した。ありがとうございます。